There resides a world-class craftsman specializing in the beautiful art of Kumiko craft in Mie. 昭和7年に私の祖父である黒田官兵衛がこの地域で始めたっていうのが大元ですね。現代においては組子の技術がまあ発達したというか、昔だと完全にもう建具ですので部屋と部屋の間仕切りで使われてたんですけど、もう今はもうその組子っていういろんな複雑な組み方をアレンジして、まあ、パーテーションに使ってみたり額に使ってみたりっていうので、お客様のオーダーがもうおのおの違う形の、こういうことできますか、ああいうことできますかっていうパターンが多くなってきたので、もうそれに合わせて作っていくことが多くなってきましたね。今は見学していただく母屋っていうのは、2代目が1年に1作品ずつ組子というものであったり建具の展示会がありますので、そのために一生懸命まあこう錯誤しながら作ってきた建具を見学いただくんですけれども、やはりその中で技術を知ってもらう、今まで自分たちはまあ基本的にまあ工場見学も含めてそうなんですけど、あまりこの技術的なものとかこういう制作したものをオープンに見せてきたことがなかったんですけれども、実質それによって日本建築の今の減少度合いというか、あまりこういった技術も使われなくなってきたということにやっぱ危機感を覚えまして、そういったことを少しでも知ってもらって一般の方にも触れていただく機会を設けたいと思いまして、それで自宅の方の建具を見てもらうということをしております。今回は組子を入れた写真立てということで、まあ、小物町っていうところ自体が湯野山温泉とか自然豊かな五大社ロープウェイとかがありまして、観光にも来ていただける場所でありながら、やっぱ そこでいろんな写真を撮られると思うんですけども、その中の一つに、まあ、差し館の組子をあしらった写真立てを作っていただけるっていうので体験っていうことでさせていただきました。いろんな日本にはいいものがありますし、やはりその現場でないと伝わらないものってたくさんありますので、私たちのこの工場に来ていただいて、どういった形でこういう組子というか伝統技術を使って作っているのかっていう思いを知ってもらって、ここで組まれるとにすごい苦労されたりするかも分かんないんですけど、それも含めて感じていただいて、でまた自宅の方にも案内するときに自然豊かな土地も見えますんで、それも含めて体感いただけたら嬉しいなと思います。